はい、こんにちは、勝弘です。今日はですね、久しぶりに、まあ、iPhone、iPad、まあ、iOS ですね、 iOS のちょっと脱獄のお話をしたいと思います。今日はですね、2018年の2月19日ですね。今のところ、まあ、iPhone7 を一昨年買って、 iPhone7 になってからまあ実質一回も脱獄をしてないんですよね。まあ今回初めてですね、まあ、9.3.3 が最後で、そこから脱獄をしてないんですよね。まあベータ版が出たりとか、開発者向けのツールは出てるんですけど、まあ一般者向けの、まあ紐付きも出てないし、まあもちろん完全脱獄も出てないんですけど、ですね、今日時点で、まあ、だいぶいいところまで進んでるんですけど、少し前に開発者向けのバージョンというかツールが出て、でまだそれで、ごにょごにょやってるんですけど、でまたついこの間少し進歩があったんですけど、あともうちょっとみたいなんですけどね。で iOS11 と iOS10 両方同時進行でやってるみたいなんですけど、まあ僕は、今 iPhone7 しか持ってないので、であとこの Apple Watch も使ってるので、まあもちろん iPhone の方も iOS11 になってるんですよね。まあこの Apple Watch がシリーズ3なので、iOS11 じゃないと使えないので、まあ 11.1.2 ですかね、バージョンが。まあ噂というか、まあ11でも 11.1.2 までしか脱獄できないようなツールが、まあ近々出るような出ないような感じなんですけど、まあ一応作ってることは作ってるみたいなんですけど、まだ若干もうちょっとかかるみたいなんですよね。でまあ今もう2月ですよね。でまあ例年通りでいけば多分9月にまた新しい、まあ、iOS のバージョンと、まあ、新しい iPhone が出ちゃうと思うんですよね。で多分去年は9月と11月に iPhone が2回出たと思うんですけど、まあ9月に iPhone8 と8 Plus が出て、その後に、まあ、iPhone10 が出たと思うんですけど、多分まあこれ僕の予想ですけど、予想というか希望なんですけど、まあ、多分今、2018年は9月に iPhone10 の後継機が出ると思うんですよね。まあ iPhone11 となるのか、ちょっと名前はわからないですけど、まあ要は iPhone、ホームボタンがないレゼルレスの、まあ多分 iPhone10 と全く同じデザインで、まあ、9月、それは9月にちゃんと出ると思うんですけど、だ今回は多分2回出るってことは多分ないと思うので、まあなんか3月だかそこらに、まあなんか SE のバージョン2が出るような噂も出てますけど、まあそっちはそもそも買う気がないので、もちろん iPhone10 の去年の後継機をもちろん買うつもりなんですけど、まあ要は早く11の脱獄も出てくれないと、もう新しい iPhone を買っちゃうんでね。まあ多分この iPhone7 は多分売却してしまうと思うので、まあ僕基本的に新しい iPhone 買ったら、前使ってたやつは基本的に売っちゃうので、まあちょっと最近また新しいカメラも欲しくなったので、それの足しにしたいと思ってるので、まあその話は関係ないんですけどね。まあ なんていうんですかね、まあ僕が言いたいのは、早く出してくれないと、 iOS11 の脱獄ツール出してくれないと、もうはっきり言って iOS12 に行ってしまうので、あまり意味がないんですよね。まあもうぶっちゃけもうここまで来たら11よりも12出してって感じなんですけどね。僕の今の考え的にはそんな感じなんですけど、まああと iOS11 と、まあ、10もそうなんですけど、まあツールが出次第、まあそれの報告は動画とかツイッターで報告したいと思いますので、まあ興味がある方は、僕のチャンネルを登録してもらえれば、まあ、すぐわかるようになると思います。まああとツイッターのが早いですかね。まあ、概要欄にツイッターの URL 貼っておきますので、まあ興味があったら、フォローしてください。まあ今日は iOS の最新の、まあ、脱獄の情報というか、まあ一応出るみたいなので、
まあ出次第報告したいと思います。ではまたねー。